アメリカ空軍最新 AF-15EX 戦闘機がまたまた進化したとの情報をキャッチしまいた。今回はこの F-15EX 戦闘機のさらなる進化について詳しく見ていきますね。やはりステルス度外視だと最強フルアーマー戦闘機が出来上がりますね。しかもハイテクです。アメリカ空軍は F-15 イーグル戦闘機の最新バージョンである EX について新たに増設されたハードポイントを使用しての短距離及び中距離の各空対空ミサイルの試射に成功したと発表。一部で注目を集めている。 F-15 イーグルの最新型である EX は複座型の戦闘爆撃機であり、従来型でも最大8発の空対空ミサイルを喧嘩することが可能だったが、今回の試射の成功で、さらに4発分を増加させ、合計では12発のキャパシティを達成したことになる。今回、空対空ミサイルの試射を成功させたのは、アメリカ本土のフロリダ州のエグリン空軍基地に所属する F-15EX であり、同機は、同軍での公式の愛称は、イーグル2で、最大144機の調達が見込まれている状況にある。しかし、アメリカ空軍内でも、ベースが第4世代機である F-15EX の今後の調達には、否定的な意見も多く、この144機という調達数も、最終的にどうなるのか確実なことは、わからないのが実情で、今回の知らせも、微妙な感は拭えない。一応、今回 F-15EX は、短距離空対空ミサイルである AIM-9X サイドワインダーと、中距離空対空ミサイルである AIM-120 アムラームの試射に成功したとされており、空対空戦闘能力を限界まで高めたことは事実だろう。近年の新しい航空戦力の定石からすれば、いわゆる第5世代戦闘機と言われている F-22 ラプターや F-35 ライトニングには、そのステルス性能を活かすためには、すべての兵装を、胴体内のウェポンウェイに収容する必要がある。その場合には、今回の F-15EX ほどの重武装を施すことは、確かに不可能ではあるので、アメリカ軍側に航空優勢がある状態であれば、こうした形での同機の運用にも、その実現の可能性が全くないとは言い切れないとも思われる。しかし、個人的には、今回の F-15EX で示された搭載兵装の増加は、いずれも空対空ミサイルということなので、敵機の接近に対する星空戦闘を想定していると感じられ、そうした状況の正規自体が可能性として少ない気もする。もしくは、敵側が、第5世代戦闘機をほとんど保有していないことを前提とするのであれば、効果はありそうなので、具体的には、J20 の配備を加速する、中国以外のアメリカの仮想敵国を対象にしたものとは言えるのかもしれない。そもそも、F-15EX は、2021年2月に初飛行を終えた後、翌3月からアメリカ空軍に納入された新しい機体であり、直列に配置された複座形式の採用は、機体そのものと兵装の操作を分けることで、攻撃力の最大化を期としている。これは、前転効果で、敵軍の対空防御網の隙を突き、低空域を高速で侵入するという運用戦術に基づいた設計であり、主として、対地攻撃用の兵装の命中確率を向上させる意図を持って採用されたことが、大前提となっている。こうした経緯は、F-15EX のベースとなった E が、1980年代後半に開発された際には、同機が、元体の大きさを生かした戦闘爆撃機として、高い対地攻撃能力を確保することを目的にしていたことを、端的に伺わせるものだと言えるだろう。従来型の F-15 イーグルですら、最大で、8発ものミサイルを喧嘩した、
フル装備の状態であろうとも、同機は、最大離陸重量や空中での機動力には、まだ、基本の機体性能が高いことから、余力があり、EX 型の重武装を可能にしたと解釈できる。また、大元の F-15 イーグルは、当時のマグダネル・ダグラス社が開発した戦闘機だったが、1997年には、今のボーイング社に吸収合併されたことから、アメリカ海軍の航空母艦用の FA-18 と同様に、ボーイング社の主力戦闘機でもある。しかし、ご存知のように、アメリカ軍は、第5世代戦闘機である F-35 ライトニング2への移行を本格化させており、空軍が A 型、海軍が C 型、海兵隊が B 型と C 型と、すべての主力戦闘機の座をロッキード・マーチン社に掌握されつつある。そのような中で、ボーイング社のアメリカ軍内における戦闘機のシェアを確保するために、なんとか F-15EX のアピールは続けられているようにも見えるが、その一環が今回の空対空ミサイル搭載数の増加だと言えよう。F-15EX は従来型の F-15 と比較しても7割以上が共通の部品で構成されていることから、アメリカ空軍においては既存の航空基地の整備用の設備や訓練用のフライトシミュレータ等もそのまま使用可能なことが訴求されている。ボーイング社としては既存の F-15 イーグルを EX にバージョンアップするコストはF-35 ライトニング2の調達コストに劣らないと主張しており、その費用対効果の高さをアピールはしているが、状況は芳しくはないようだ。いかに、そうした調達や維持、メンテナンスコストに利点があると主張を行い、今回のような兵装搭載量の増加を実行しても、F-15EX が機体としてのステルス性能を備えていない点は、今後を考えれば、積極的な評価は得にくいだろう。また、F-35 ライトニングには、その機体そのものの高度なステルス性能に加えて、レーダーセンサ類の能力の高さも備えているため、それに劣る F-15EX は、非常に限定された空域でしか作戦行動が行えないとの見方が大勢を占める。これは、具体的に、F-15EX は他の対空防空設備が一通り完備されたアメリカ本国か海外を含むアメリカ軍基地の周辺の空域でしか同機の運用は厳しいとの判断であり、おそらく今から5年以内にその状況は固定化されるとめされている。こうした流れを俯瞰してみた場合、いかにボーイング社が既存の F-15 の運用の延長線上で、そこにプラスアルファすることで、EX が使用可能だと唱えても、アメリカ空軍や同国議会で、その主張が受け入れられる可能性は低いだろう。これまでの歴史の中で、アメリカ空軍は、1991年の湾岸戦争をはじめとする、中東地域での実戦に F-15 イーグルを投入してきたが、戦闘機同士の空中戦においては、ただの一度も撃墜をされたことはないとの見解を示している。湾岸戦争時には、アメリカ空軍の F-15 イーグルは、トータルで3機が撃墜されたことは認めているが、これらはいずれも敵の地対空ミサイルの攻撃によるものとされており、星空戦闘においてはつちつかずだと主張している。大元の F-15 イーグルは、1976年にアメリカ空軍が採用して以降、しばらくの間は、最新鋭の機体であると同時に軽量化を図るため、高価な素材であるチタンを使用しており、高価なことも手伝って、アメリカ以外の国での導入例は少ない。そのアメリカ以外の F-15 イーグルの採用国とは、周囲が敵だらけの
イスラエルとオイルマネーをつぎ込んだサウジアラビア、そして唯一のライセンス生産が許可された日本だけであり、非常に稀有な存在だと言える。日本の航空自衛隊は、F-15 イーグルについて、短座型の J 型を165機、複座型の JT 型を48機の合計213機をライセンス生産し、もちろん、この機体数は、本国アメリカに次ぐ多さであり、1981年から今に至るまで配備が継続されている。この航空自衛隊における F-15 イーグルの存在は、1980年代から1990年代までの間は、星空戦闘機としての同機の素地の高さも、相まって自他共に認めるアジアで最強の航空戦力であり、冷戦下の日本の防空を支えるものだった。高価で、採用国もアメリカ本国以外にわずか3カ国しかなかった F-15 イーグルの航空自衛隊での保有に対し、当時の左派は税金の無駄遣いというような論調で非難していたが、こうした構図はこの2023年も未だ健在である。今は A 型105機、B 型42機の調達が進められている F-35 ライトニング2に対して、故安倍首相が前トランプ大統領からの要求に応じていいねで購入させられたというような批判が行われており、既視感しか感じられない。